じゃあ竜編の構えから、ね、どういうように、攻撃を持っていくか。はい、矢島君、はい、よーい、はい、構えて、はい、いったかな。はい、その時に大事なのね、はい、まあ、ゆっくりでいいよ。パンといった、こう来た時に足、膝を柔らかく使うね、はい、一番大事な政権、空手で一番ね、一番政権、ここ、この人差し指と薬指の中指のこの、曲がったところね、こう使うんだけど、握り方、一番大事なこと、第一環状線からこう握って上にかぶせる、これ力が入れれば親指と小指、ね、柔道でも全てそうなんだけども、小指と薬指、これに力、これが力入ってないと正拳に力が出ない。しっかり握ることに、親指と小指、これに力を入れることによって、自分の小手をこう腕を触ってみたら感覚が全然違う。ちゃんと握れてると、これ一つの丸太の全部が力が入ってる、ね、こうやって握る人がいる、こうやって平気で打つ人がいる。これやった場合、出してもここに力が入ってないから、 100% の力がね、これ政権に持っていく、乗らない、うん、だから正しく握るとかいかに大事か、ね、政権はもう正しく握る、小指と力、特に親指と小指、それに力重心を置いてしっかり握る。